けないで、ランマ。噛みしろこら、決着つかんぞ。小柳先輩じゃないっすか、いきなりっすね。知ってんぞ噛みしろ。本当は俺様に憧れてんだろ。だからこの島に来たんだよな、俺様を追ってよ。おい弟さん、兄ちゃんの方がご乱心なんすけど。安心しろ、兄貴は乱心していなかったことがない。つまり兄貴にとっては乱心こそが平常心ってことだ。何一つ安心できねえぞそれ。まあ何でもいいや。でまたやんのか。いや、俺たちの前にこいつらがやりたいらしい。お前らが調子こいてるのが許せねえそうだ。雑魚倒すのかよ。そう言うなって。ほらお前の好きな強化合成って思えばいいだろ。だな、レベル上げのつもりでやっか。さあモテでやるぜ。ルナ負けないで、ランマ。おーい、すごくいい男ね。負けないで。向こうで盛り上がってんぞ。
ヤジウマが集まってんな。え、なんだ。頑張れ、ランマ。ルナ頑張れ。ファイトよ、ランマ。おーい、めっちゃかっこいい。これ面白そう。最強。うわ、超イケメン。素敵。野獣馬が集まってんな。負けもうらい。負けないで、うちら。ファイト。すごい。ハンマーラッシュ。真打ち登場。さてと、雑魚掃除は終わってな。次はあんたらだ、小柳兄弟。あれだけの数を相手にした後だってのに、大した自信だな。なるほど、そういう作戦だったってか。小柳弟は兄と違って多少は頭が回るってわけだ。あ、これ俺様だって頭くらい回せんぞ、これは、はよ。どうした、ランマ。あ、あの子。この間も見かけたあの子がいる。マジかよ。超好みなんだけど、女神って本当にいるんだな。お
お前も九条の娘が目的ということか。あの子九条さんって言うんだ。お知り合いになりたい。この島はバカばかり。困ったものね。大したことねえな。やったね。